100日後にしてマスターするオイル36日目ということで、今日ははいそちらプロテイン飲むのハマってます。飲み始めてからいや髪のツヤ倍増した気するんよっていう話をお母さんにしたら、はい盛りすぎ話盛りすぎって言われました。関西人の悪いところですねもうちょっとスピード上げたいな。もうちょっとだけ打つスピード上がればなんかプラス1000円とかいきそうやねんけどな。お急に厳しい、すいません。なんかでちょっと動揺するっていうドドンってなるっていう、ちょっと急に厳しかったよね。びっくりした。どうするよそら。はいということで動揺しつつですけど結果発表です。お440円、ちょっと昨日より得なった。嬉しい。おお8000円台、イエーイ。